長早いじゃん。そうそうそう。ここから展望できる。大丈夫か、はいちゃん。ここのごめんなさい、ここ。ああ、わーわー、すごいね。リフトいつもいなくなるから大丈夫。三角よ。休憩ですか。じゃあ、美味しいですか。噛めばか。そう。そのターンの。美味しいですか。すごいでしょ。あ、じゃあ、座ってます。これ、景色眺めたはずどう。あ、じゃあ、ここから。これ離して。離して。休むか？いっぱい撮ってるよ、パパ。あ、映してる。この景色で登山してる家。なんか上、見て上なんかすごいことになってる。何これ、なんか不思議。ピッてかかったらごめんなさい、溶けるから。煙だけで。煙っていうか溶岩、マグマ。溶岩ついた。なんか変な匂いする。硫黄の匂いだよね。あ、硫黄の匂いだ。で、お前前で撮ってみる。あ、三角線。タッチする？タッチする3人で。タッチ？タッチ。これ三角点っていう大事なもの。あ、ちょっと。
あ、なんかリクト落ちた。服落ちた。大丈夫。どっかにセミがいる。こうして。大丈夫だよ。ビジターセンターだって。ビジターセンター。うわうわうわ。思いっきり逆光なの。い太陽どう見えるの？やでも一応撮れてるね。あんまり眩しくなさそう。スワンボートが結構出てるね。本当だ。結構いい景色だわね。景色はいいね。行った時にカラスいたんだよ。何匹か。止まったよね。ほら。腕。いや、